ギアをはめ込み、グリスを少々、タイヤをはめてボディに接続、その他の部品もはめてはめてネジ止めすれば出来上がりだ。だけどそれだけじゃない。あとは君のちょっとした工夫で手を加えれば、さらに速くパワフルな、世界に一つしかない君だけのミニ四駆が出来上がりだ。さあみんな、用意はいいか。よし、レッドアニキ、今日は絶対俺が勝つからな。勝つのは俺さ。いや、絶対俺さ。絶対俺、俺だ、俺、俺、俺。喧嘩してる場合じゃないぞ。次のグループのスタートだ。分かってる、いつでも準備は OK だぜ。ありゃー、ミニオン兄弟登場、走れセイバー、ゴー。快調なスタート、早くも2台のマシンがリード。兄弟エントリーのセイバレス君とセイバゴー君だ。兄のレス君、華麗なコーナーリング、弟のゴー君、ものすごい直進加速。絶対勝つぜ。何をこっちくぞ。両者一歩も譲らない。兄弟揃ってコースアウト、張り切りすぎだ。ゴー、よくもやったな。レッツ兄貴が勝手に横でちょろちょろやってるからだろ。どっちがちょろちょろだ。飛び込んできやがって。避けりゃいいだろ。あの、兄貴がいなけりゃ跳ね返ってコースに戻ってたんだぞ。いや、だからそうじゃなくて。戻れるわけないだろ。飛ぶんなら一人で勝手に飛べ。うるさい、トンチンカン、ヘッポソピー、オタクのせ。はい、巨大喧嘩は外でやってね。よし、外で決着をつけようぜ。望むところだ。ふん、やれやれ。なんだあのマシン。驚いたかね。レッツゴー兄弟、これは
極秘のプロジェクトマシン、セーバーだ。セーバー？それ、ファイターが作ったの？いや、作ったのは私だ。私は長年ミニ四駆の設計をしてきて、より速いレーサーマシンを作ることを夢見てきた。そしてついに完成したのが、空力を最大限利用して走るマシン、セーバーだ。よくわかんねえけど、おじさん誰？この方は今回セーバーを設計開発した土屋博士だ。土屋博士。ま、そういうことだ。君たちにこのソニックセーバーとマグナムセーバーをくれるの？あげるわけではない。このソニックセーバーとマグナムセーバーをグレートジャパンカップウィンターレースまで預けるということだ。ただし、セーバーを自分のマシンとして育て上げられなかったら返してもらうという条件付きでな。やるやるやる、ちゃんと育てるよ。ソニックセーバーか。よろしくな、マグナムセーバー。土屋博士、どうしてあの兄弟を選んだんですか？空力マシンのセーバーは妙な改造をすると遅くなる。やることなすこと反対のあの兄弟がどう改造するか、それが見たいんだ。果たして普通の子供たちが過激なマシンであるセーバーのポテンシャルを引き出せるのか。私の夢の実現はあの二人にかかっている。楽しみですね、グレートジャパンカップ。今度の地区予選では今までにない特別なコースが用意される。ええ、完成されるまで秘密のままです。レッツゴー、ご飯だよ。そりゃ聞こえたかい、ゴー？うん、スタートの練習してんだ。気合が大事なんだ。そうかい。レッツ、聞こえたかい？ああ、セイバーのセッティングの設計図書いてるんだ。セイバー？うん、今度の日曜、大事な試合なんだ。そうかい。グレートジャパンカップでは絶対負けねえぜ。はあ、こっちのセリフだよ。何？勝つのは俺さ。絶対俺だ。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 俺だって。俺、俺、誰ともいい加減、よし。食べないなら私が食べちゃうよ。あー、ダメダメダメ。それ以上太ったら大変だよ。ん？いや、驚いたの何のって、50人ぐらいがこっち向かって走ってきたんですから。それ全部女子高生？ピチピチでんがな。ただいま。おかえりなさい。レッツとゴーは2階でまたやってます、いつもの。そうか、ほら。何それ？ミニ四駆のコース買っちゃった。すごいでしょ。そんなの買ってきたらまた取り合いで喧嘩になりますよ。ああ、大丈夫、これ私用だから。大人レースに出られないからさ。そうですか。そう、レッツとゴーには内緒な。ちょっと。よし、限界まで軽量化してぶっちぎりだぜ。ぶっちぎりね。やっぱりトルクチューンにしよう。オーソドックスが一番だ。エントリーした人は車検を受けてください。でっけえな。どんなコースか楽しみだな。どんなコースだろうと勝つのは俺だぜ。どうせろくな改造できなかったんだろ。見て驚け。超高速ぶっちぎりのマグナムだ。レッツ兄貴にはついてこれないぜ。甘いな。早ければレースに勝てると思っていたら大間違いだ。俺のソニックの走りを見て腰でも抜かせ。へっ、もたもたしてるやつなんか見てらんねえよ。お前なんかまたコースアウトだ。一人で飛んでけ。何？はい、次は誰かな。あ、はい。はい、OK です。はい。変わったマシンですね。
ーバってんだ。僕誠です。へえ、お前はバンテ2001か。俺ゴー。僕はレッツ。人呼んでレッツゴー兄弟なんちゃって。お互い頑張りましょう。ああみんな準備はいいか。ファイターだ。かっこいい。グレートジャパンカップウィンターレースの地区予選を始まるぞ。あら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 そんじゃコースを紹介するぞ。グレートジャパンカップウィンターレースの地区予選、君たちが走るのはこれだ。大自然の道を再現したサバイバルコース。ここを見事に生き残った上位3人がウィンターレース決勝へ進出だ。紹介しよう。解説の土屋博士、ミニ四駆のお父さんみたいな人だ。諸君の健闘を祈る。燃えてきたぜ。ああ、来ているな、レッツゴー兄弟。君たちの力を存分に見せてもらうぞ。さあみんな位置について。ガンガン行くぜ。頼むぞアバンテ。レディーリアーゴー。さあみんな位置について。ガンガン行くぜ。頼むぞアバンテ。レディー、ワリアーゴー。各マシン一斉にスタート。2台のセーバーがリード。兄弟エントリーのレッツ君とゴー君だ。おっと、近づいてきた。第一の難関デスブリッジだ。10のコースが突然1本になってしまうという下手をすれば大激突の怖い道だ。壁際で激突、譲らない。おっと、1台のスペースに2台並んで入った。後ろはバイクラッシュ。レッツゴー兄弟抜けた。直線コース、ゴー君のマグナムセイバー引き離していく。ゴー君のセイバーは高速重視の改造だな。ホイールはライトウェイト、ウィングも寝かせたハイスピード型だ。ギアは高速タイプ、ボディもギリギリまで軽くしてあるんだ。さあ見えてきた、ウルトラスペシャルヘアピンカーブだ。コースアウトして分解したらレース復帰は難しいぞ。十分注意が必要だ。これは乱暴なコーナリングだ。ゴー君のマグナムセーバー、あー、いつの間にか追い上げてきたレッツ君のソニックセーバー。追いついたぜ。並んだ、ソニックセーバー。華麗なコーナーリングでマグナムと並んだ。予想通り2台のセーバーは正反対だ。兄のレス君はコーナー重視、ウィングを立てて路面へ押し付け、グリップ力を稼ぎ、ローラーをタイヤの軸と平行にしてマシンを安定させている。さて次なる難関は風の谷ウィンドバレーセクションだ。横風にコースアウト車の連続。しかしこの強風の中をマグナムとソニックはものともせずに突っ走る。風力マシンのセーバーは風の中でこそ力を発揮するのだ。すごい、この風の中を走れるなんて。ということは風の谷を抜けられるのはマグナムとソニックだけか。いや、まだ1台いた。遅れて風の中を走ってる。誠くんだ。アバンテ2001がまだ走ってる。3台で勝負。トップはマグナム。風の谷の直線で稼いだ。そして心臓破りのアップヒルコースへ。アップヒルといってもリンゴじゃないぞ。リンゴはアップルだ。負けないぞ。レースは最後までわからないぜ。俺の勝ちだ。俺だってのに。俺だ。おっとレース
だけどマグナムとソニックはちゃんと登ってる。もうすぐ頂上だ。その先がいよいよ最大の難関、クラッシュフォールズだ。コース頂上から一気にダウンヒル、そして恐怖の滝壺コースだ。水に負けて落ちたらマシンは粉々だぞ。レース復帰は望めない。頂上を越えた。頂上だ。マグナム、どうしたんだ。ゴー君のマシンはおそらく軽量化のしすぎだろう。ボディが弱くなっているところへ無茶なコーナリングを繰り返したから耐久力がなくなってきているんだ。頑張れマグナム。いけセーバーが2台とも吹っ飛んだ。水で空力がなくなったんだ。バグだ。セーバーバンジーキュース。このまま落下すればマシンはボロボロリタイアだ。うわ、飛んだ。レッツゴー兄弟、ピッチでセーバーをキャッチ。あっと、崖下へ。マコト君が頂上を越えたぞ。風に耐え、アップヒルを乗り切った。独走状態だ。おっと、マコト君、ここでピットインだ。おそらくレインタイヤにチェンジだ。あの水の中を走り抜くには一番いい方法だ。マコト君、堅実な作戦。サバイバルレース完走してこそ勝利。いってー、大丈夫かゴー。あ、これくらいなんてことね。レッツ兄貴は？俺は大丈夫さ。ソニックも無事だ。なんとかレース復帰できる。マグナム、俺のマグナム。お、行くぞ。ゴー、どうした？ゴー、それ。もうこれじゃ走れねえ。無茶な軽量化をしちまったからだ。ごめんよマグナム、俺のせいで。ゴー、くそー。ゴー、急ごう。俺のことはほっといて早く行けよ兄貴。何言ってんだ、まだ勝負はついてないぜ。だからもう俺のマグナムは走れないって言ってんだろ。走れないかどうかやってみなきゃ分かんないだろ。兄貴のトンチンカン分からずや。分からずやはお前だ。この程度で諦めるなんて、お前本当のゴーじゃないな。偽物、ゴーの偽物。なんだよ。アバンテ誠君、着実な走りで滝の中を進む。抜けた。あとはゴールへ一直線。まさに熾烈過酷なサバイバルレース。完走は1台だけだ。土屋博士、残念だがセイバーはまだ未完成のようだ。だがそれは私の夢がまた振り出しに戻ったというだけのことさ。何を。まだ俺たちのセーバーは生きてるぜ。壊れたマグナムをソニックがカバーしている。しかも2台の重みで滝にも負けなかったんだ。すごいファイト、レッツゴー兄弟、レースに復帰。早い、トップのアバンテにぐんぐん迫る。ゴール目前、並んだ。ソニックセーバーにチェッカー。レース終了。1位ソニックセーバーレツ君、2位アバンテ誠君、3位マグナムセーバーゴー君だ。兄貴、あ、そのよ、助かったぜ。あ、ありが。はあ、まったく世話のかかる弟だよ。これだから兄貴は大変だよな。なんだよ、人が素直に礼を言おうとしてんのに。よしやがれ、お前に礼なんか言われたら体が痒くなる。なんだと。痒くなるのはちゃんと風呂入らねえからだろ。面白い兄弟だな。ええ、でも彼らは見せてくれましたよ。ああ、
空力マシン、セイバーの弱点を見事カバーしてくれた。それじゃあ、セイバー市販化ですね。いや、それはまだな。だが、本当の答えは決勝で決まるはずだ。それより、何よりも嬉しいのは、私の作ったマシンを、あの二人が体を張って守ってくれたことだ。これよりグレートジャパンカップウィンターレース地区予選の表彰式を行います。決勝戦進出はこの3人です。やっはは、どうも。レッツ兄貴、やりやがったな。あ、わざと俺のマグナム後ろにずらしておいただろう。とっぽけるな。こらこら、そんなとこで喧嘩してちゃダメだ。この決着は必ずつけてやるからな。望むところだ。ソニックセイバー、大事に育て誰にも負けないマシンに仕上げてやるぜ。こっちこそ。地区予選に勝った俺たちは決勝戦に進むことになった。ところがその決勝戦にすげえやつがすげえマシンを持って出てきたんだ。負けるもんか。俺だって。次回ウィンターレース波乱の決勝戦、見てくれるよな。レッツ and go。レッツメンブラダダンシスター、ミスターボケパンデマイカフォンセンターセガラン。もっと仲良くしたらどう、血のつながった兄弟やろ。そう、仲良くしたらどう、まあそのうちわかるやろ。おかずの大きさでにらみ合い、テレビのチャンネル奪い合い、お気に入りの服けなし合い、やることなすこと認めない、ちょっとしたことですぐつばぜり合い、ちょっと叩けばきついお返し、一回は一回力いっぱい、意地張ってただの負けず嫌い。いや、はやあやこうや言うても、なんやかんやどうやこや言うても、ごたごた毎日家の中でも、ジタバタドタバタてんやわんや。えい、もっと仲良くしたらどう、血のつながった兄弟やろ。そう、仲良くしたらどう、まあそのうちわかるやろ。いや、はや